す。いや、ほんまにご無沙汰してますね。笠木行くのなんて1月の29日以来ですよ。ありえ、もうコロナウイルスとこの暑さでもううちキャンプできませんでした。さあ、それでは頑張って今日は笠木です。久しぶりに行きたいと思います。今信号待ちで。おー、1月29日以来だって笠木。やっと秋シーズンでもないかな。まだピーカンやもんね。暑いわ。まあでも気温が30度そこそこやから、30度切ってるぐらいかな。なので、はい、それではね、今日はタフスクリーンツールームハウス MDX プラスで今年出たやつ、2020年版ですね。これ屋根のシールドがついたんで、いいかなと思ってちょっと買ってみました。もう81幕目ですね。貼らなあかん幕がまだ20幕ぐらい残ってますけど、さあ、そしたら今日はこれを設営していきたいと思います。よいしょ。
めっちゃ広いっすよ、中。めちゃめちゃいいっすわ、やっぱり全然違うタフスクリーンツールームハウスと全然違う MDX プラス。すごいっしょ。でインナーがめちゃめちゃ広い。普通、タフスクリーンツールームハウスこうなん、楕円なん、こうなってこれもこのままや。それすごい。これはいいわ。マジで真っ暗よ。スクリーン用ですけどね、うん、やっぱりね形が違うからあんだけこう楕円になってる分あそこが余るいいけどね全然さあそしたらフライかけて、これはフライがついてるからねフライシートかけてここやっていきたいと思います。フライも黒い加工がされてるからだいぶ直射日光のその隙間がある分ね、中の気温は確かに抑えられますね。やっぱ空気の層が入ることによって全然違うよね。だってほらほんまに黒い真っ黒の影ができてるでしょ。ほらすげえ。中も黒やから余計にね。よし、そしたら前室やっていきたいと思います。それではこんな感じですね。中のインナーマット、どうこの快適空間更衣室も全室も使えるようになったでしょ。よし、そしたらキャノピー張り出して、ウィングタープね借り出して、柵作ってワンズを下ろしたいと思います。もうちょいな。あ、ベッド内装せなかな、前かワンズを下ろしてからでしょうか。暑いからね、頑張ってくれてるから扇風機1個で日陰できてるからね、中はすごい涼しいんですけどね。よし、めっちゃ余裕。どんだけ広いやろこれ。素晴らしい。めっちゃ嬉しい。これ余裕やわ。ワンズがそこに寝ても全然大丈夫やもんな、これ。全部同じ色やからよく分からんけど。いいね。
ほい、ベッド完成。もう今日はこんな感じでいきます。よいしょ。十分。そんな寒ないし。夜言っても18度ぐらいって言ってたからね。はい、それではね、柵の準備ができたので、下ろしたいと思います。はい、それではね、全部下ろしたので、外の方を作っていきたいと思います。それでは、焚き火台、組み立てていきたいと思います。よいしょ。さあ、焚き火台、組み立てていきたいと思います。暑やからね。よいしょ。いやー嬉しいな。ね、これかっこいいな。うちの動画で一回紹介してますけど。はい、できました。すべて完了。あとご飯食べて、いろいろしていきます。よいしょ。どう？なかなか、これ良かったね。こんなに映えると思わなかった。めちゃめちゃいいっすわ。このかけるやつ。生活感出えへんね。シリーズファクトリー。いいっすね。ああ。幕も広いからすごい楽。さあこんな感じでなっております。さあお水汲んで一通りの用意していくかね。よいしょ。もう涼しくなってきたでしょ。ここ何してんの。わあ芝かきいいね。9月はいつもここ砂だらけやねんけど、芝が生えてるとやっぱりいいね。よっしゃ。火の方を起こしていきたいと思います。よいしょ。こんな感じかな。
ちゃ燃える。すげえ。いいね。いいっすわ、めちゃめちゃ。燃焼効率がすごくいい。いいね、こういうハミっちのは。うん。ずっと見てられるな。久しぶりや、焚き火なんかすんのも。はい、それではいただきます。あー、うめえ。うまあ、やっぱいいね。疲れて寝てるわ、すごい。あ、起きた。あ、起きた。よし。久しぶりのキャンプやから段取り忘れるわ。何してたっけみたいな感じでのんびりできるけどな、いいっすね。私映してみる。よいしょ。こんな感じっすよ、ほら。よ、椅子に座って快適っすね。よいしょ。今日はね、ビーフシチューを作ろうかなと思って材料を持ってきました。あとは鶏のせせりを買ってきましたんで、それともつも一応持ってきたんですけどね、どこまで食べれるか分かりませんけど、それで一応料理したいと思います。もうちょっと暗くなってからにしようかな。うよ、快適っすよ。ほら、23度。18度ぐらいまで落ちるって言ってましたけどね、天気予報ではね。